こんばんは。前回の続きからやっていきます。おさらいですね。自分はね、この下から来るみたいなんで、これですね。ここと戦うと。で、まず自分でやって、まあ、これが落とされたら、近くの人の、まだ頑張ってる人のところに援軍を送って、そこで戦えばいいと思うんですよね。それと、戦ってね、自分の部隊がもし負けたら、その相手のね、HP がね、ライフかな回復するらしいんで、負けそうになったらね、城にね、逃げた方がいいみたいですね。戦って、玉砕しない方がいいみたいなんで、戦って負けそうだったら戻ると。それがいいみたいですね。ちょっとね、育成も全然進んでないんですけど、大将は義経で、副将をジャンヌにしようかなと。スキルが関係あるんで、これですね。これロハもいいかなと思ったんですけどね。あの相手は NPC なんで、ダメージが増えるやつとかね、いいとは思ったんだけど、まあ、とりあえずジャンヌにしてみようと。で、城の守りは曹操と、ブーティカにしてみました。それからバフはいいみたいなんで、聖壇行ってルーンでバフもらうか、あとアイテムのバフがあるんで、それ使うかですね。4時間の間、部隊の兵数の上限 25%。これいいかもしれないですね。これですね。ランダムスキル。このパッシブがあって、暗黒軍団が部隊を一つ撃破すると、兵力が 100% 回復する。これがあるんで、まあ、やられたら、回復するんで、もう逃げた方がいいですね。やられそうになったら。残り2つもパッシブなんですよね。暗黒軍団の反撃ダメージが 500% 上昇する。あとこれが、弓部隊から受けるダメージが 30% 上昇って書いてあるんで、弓部隊多めの方がいいのかな？弓部隊から受けるダメージが 30% 上昇。弓部隊多めがいいかもしれないですね。始まんないですね。昨日かな？お昼に一回やったんですよね。試しに。で、また夜やりましょうって言ったら、こう、まあ、こういう風に表示されてますってできないっていう風になって、で、その、自分は押せないんで、できるのは、ま、幹部だけなんですよ。同盟のボタンをね、これの、できるのはね。だから自分たちは全然関係ないんで、押せないんだけど、ずっとこの状態だからできないんですかね。今回は一回なんですかね。一日一回かと思ったけど、もしかしたら、イベント期間中1回なのかもしれないですね。順位は、今196位。昨日お昼の段階はね、確か動画では70位って言ってたんですけど、その後ね、1位の同盟の方がね、やって、まあ、あっという間に抜かれたって感じですね。同盟としては今ここですね、3位ですね。もう一回ね、動画撮ってね、今度はちゃんとしてね、お見せしようと思ったんだけど、ちょ厳しそうですね。一回ね、やったからね、おさらい、まあ、動画でもね、説明してるんですけど、まだ消えてるのか。あ、消えてるんだったらしょうがないね。あ、また出るんじゃない？じゃあ。うん、ここ下からね、自分で、ね、ここにあったんですよ。この暗黒4歳かな。こっから来てたんで、自分の場合は戦って、負けそうになったら戻ればいいな。でも今回は思ったんで、1部隊だけ出す。で、自分がここ落とされたら、今度近くの人の強い人のところに援軍を1部隊出して、まあ、戦闘で参加して、自分がやられたら、NPC のね、HP が回復するんで、もうすぐ撤退するみたいなね。そういう風にしようと思ったんだけど、ちょっと、検証ができなかったですね。今、ティア4研究してるんですよね。あと14日。前回の動画ぐらいの時は19日だったんで、ね、5日経ってないんですけどね。これね、今24回もらえるんですよね。これ同盟センターのレベルを上げると、同盟員から今だったら24回支援受けれるんですよ。そうすると、建設の時間が短縮なるんですけど、かなり減ったと思いますね。3日、4日近く減ったのかな？これを今からね、時短使って終わらして、で、まあ、能力ちょっと見てみますかね。こっちの方で。まず時短しましょう。じゃあ、時短します。14日。7日があったんで、まず7日を1回使って、それと15時間も1回使おうか。
ちょっと8時間があるから、これも何回か使って、これと、あとまだ5日あるな。これもちょっと使おうか。これね、いっぺんに使わないのはね、もう1回分ぐらいないかなと思ってね、ちょっとね、調整してるんですよ。研究だったね。研究はね、こっちにあるわ。もう3日でしょ？ 77 使うんか。結構使うなぁ。あと5分がある。それと1分があった。で、1分は？あれ、1分ないの？あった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 。これこれこれ。OK！ で、次の研究もしますかね、もう。次は、やっぱり侍でしょうね、ちゃんと。前回侍しようと思って間違って弓やっちゃったんで、まあ、侍やろう。侍ね。その次に騎士かな。オッケーオッケー。え、ちょっと待って。21日かかるの？これ全部 ?21? あ、そうなんだ。じゃあだいぶ短縮できたな。よっ、21日かかるのに、だったらやっぱ4、5日は短縮できたんじゃないかな。みんなからもらって。支援。これやりましょう。で、これで支援もらって。で、その間に、弓。これかな。これの能力見たいんで、これまず終わらせよう。ね、3時間ね。10分。1分がある。あるね。やった！研究できる！これで、どれだったっけ？これか。じゃあ、どれで見るんだったっけ？これ作るやつで見るんだったっけ？で、こうだったっけ？あ、こうね。60、こうでしょ。とても速い。あのね、このレアリティが低い方がスピードが速いんですよ。だから、ティア1の馬だけ残しとこうかなと思ってますけどね。旗を作るときにね、便利じゃないですか。兵少ないけど、これはね、違いますよ。弓だけど。ね、こんな感じ。倍ぐらいになりますかね、攻撃力。1と2だと。あ、攻撃力だけか。防御は123。あ、防御はないけど、攻撃力は圧倒的に変わるね。あ、でも、2から3はそうでもない。で、4。うん、いいね。5がちょっとまだまだ先だけど、5が220か。とりあえず作りましょう、4を。あ、足りない。まあ、大丈夫。とりあえず作ろう。ね、もう19日になってますかね。2日ぐらい減ってますよね。何回分もらってんだ、今ので。あ、11回もらって、2日ぐらい減りましたね。出るんかな？この時間が。あ、2日と5時間30、これが時短した分。いや、助かる。多分全部もらったら4日ぐらい時短になると思いますね。全部もらってまた、研究時短して、侍を終わらせようかな。それ間に採取して貯めていかないと。それから研究ね、何回か説明してるんですけど、採取ね。自分はね、ジャンヌと、シャールカとコスタンツァとエクスプローラーを今育ててるんですよね。でこれもやんないといけないんですよ。このマリウスっていうのも採取なんで。でこれはねちょっと使えないのはね、テンプの中のここを覚えないとダメなんですよ。まず覚えると追加でね、これ3分の3までいくと 6% 増えるんですよね。量が、採取の量がね、資源の量が 6% プラスされるんで、取ってきたのに 6% 増えるんですよね。で最終的にここを取りたいんですよ。ここを取ると多分5分の5だから、まあ25% ぐらい早くなるのかな。時間が短縮されるんですよね。1時間だったら多分、45分ぐらいになるのかな。1時間かかる採取だったら 25% そうねぐらい、まあ4分の1だから、そうね、45分ぐらいに短縮されると思うんで、ここを取りたいんですよね。で計算したらね、
まあ、最短で37レベルしないといけないです。僕、自分ね、横取ったりしてるのがあるんで、ここは1でしょ?で、ここが3でしょ?で、これが5でしょ?だから、1、2、8、で、5で13。これも取んないといけないわ。ここを取って、ここを解放させて、これ2なんですよね。1、2、3、4。これが1。5、6。で、両サイドが3。12。で、真ん中が5。17。だから今のこのレベルに17足すと、20だから、やっぱ37必要ですね、最短で。他ね、寄り道してるやつがあるんで、これはいいけど、コスタンツは寄り道させてると思う。あ、これもいい。あ、じゃあエクスプローラーだ。そう、あのね、行軍速度を速くしてるんですよ。だからでもね、スピード速い方が良くないですか?あの、3分の1で行くんで、3分かかるんだったら2分ぐらいで行くってことになるんで、これいいなと思って。いや、30% 上昇だから違うね。計算が 1.3 倍になるってことか、スピードが。これだと、寄り道足してるんで、あと1、3、5だから、あと9プラスされるから、レベル40まで持っていかないといけないですね。エクスプローラー。寄り道させたんで。寄り道させないと37で最短、最初の速度は速くできますね。まず、マリウスを28にして、資源の量を増やそうかな。6%。あのね、最初に活かしたらなんか知らないですけど、このマリウス対象になること多いんですよ。なんか、勝手に自動的に選ばれることが。エクスプローラーは副将にされることが多いんで、もう最初からね、対象にされるんだったら、もう28にしてね、テンポ覚えさせよう。いいかな。OK、28だよね。で、欲しいのは、ここ。あ、そっか、解放され、ここをやんないとダメか。ここをやんないとダメかな。ダメ、HP だからね。これをやんないとダメってことね。OK! これで対処になっても大丈夫。これ 6% 早く、6% 多くもらえますね。次だ。ちょっと37を一つ作りたいですね。レアリティが低い方がね、かかるね、この経験値が少なくて済むんで、やっぱりね、レアとエリートを中心にやった方がいいですね。エクスプローラーだったんだけど、31にしてるからちょっと微妙なんですよね、どうなるかが。あ、トリンね、最初から持ってるね、結構経験値。これやろうか。寄り道もしてないし。これあげましょう。だって、37か。あ、そっか。うわ、ちょっとかかるんじゃない?これ大丈夫かな?お、運がいい。この、パーね、うまくいけば上がるんですよ。いや、ちょっとこれいらないかな。こっちでいいか。OK。あとは、7つか。ここら辺かな。1、2、3、4、5。やばい。使うな。6。これいいんじゃないかな。これでいけないかな。
これですね、率いてる部隊の最終速度が 25% 上昇する。いいんじゃないですか、対象に持っていって。ちょっとね、取ってないのがあるけど、これはね、欲しいんですよね、後々。速度速くなるやつはね。これはね、ほぼ前に買ってる、この120円の、このレジェンドのね、箱。早々の彫像が出るかもっていう箱のやつをね、ほぼ毎日買ってますね。あ、それとこれは、まあ、30日分ね、宝石がもらえるやつ買ったんですよ。1220円だったかな。毎日650を30日分プラス、片時の初回に2200宝石もらえるやつ。で、こっちは資源ですね。最初に宝石を1050もらって、あと毎日100万、5万かける20を7日間だったかな、もらえるやつですね。今ね、23回もらったんですけど、4日、時短、4日と9時間減ってますね。いや、大きいね。あともう1回もらえるんですけど、やっぱり効果上げた方がいいですね。この同盟センターもね、ちゃんと。ちょっとね、次上げるの資源がすごくいるんですよ、確か。後回しにしてるんですよね。ここで500万使うんだったら、研究でティア4を覚えてからにしようかなと思って。だから全部後回しにしてますね。これも後回しにしてるんですよ。今ね、成長21なんですけど、本当は22にしたいんですよ、早く。22にすると、5部隊。今4部隊動かせるんですけど、行動できるんだけど、22にすると5部隊行動できるから、こっちにしたいんだけど、まあ、まず、まあ、ね、レアリティ上げたいと思って、兵士のね、そっちに今、集中してますね。運試しで、宝箱開けましょうかね。お、これいけんじゃん。いいね。他はこれはね、レジェンド1個ずつに。前だったらいっぺんにやってたんだけど、1個ずつがいいみたい。いや、ダメだ。これちょっとダメね。こっちはSL フレットって言って、遠征でもらえる箱ですね。いや、ダメだ。これ出ないじゃないか、いいの。あ、出ないね。運がない。これはまとめていいでしょ。あ、これね、レシピ。エピックのこれ武器だ。そうね、これ、ある程度終わったら、兵士のレアリ、今、グレードをね、ティア4に上げてるの終わったら、装備も揃えたいんですよね。まだね、兜とかね、鎧とか、あと、靴ね。装備ね、付けれるんで、全部付けさせたいなと思って、対象にするやつはね、と思ってますね。24回もらった。いくつ ?4 時間。あ、4日と13時間。いや、おっきいね。4日と13時間。いや、おっきいおっきい。ガチャもちょっとやりますか、運試しで。金が26個と銀が16個。まあ、そうですね。5、6回回し、あ、銀は全部いいんですけど、金の方ちょっと何回か回そうかな。その日のあれだな。うん。銀はまとめてでいいと思うんですよ。あ、また出た。よく出る。あ、エクスプローラー。同じのが出たら、彫像が10個らしいです。あ、これとかありがたいね。エピックのやつは。この前回のね、オシリス戦った時、これあったもんな。マックスに上げてましたね。対戦の方は。金を、ちょっと、回そっか。うん、マリウスね。悪くはないと思うな。あ、ここらいいんじゃない？ね、一応レジェンドの彫像だから、2個と3個。悪くはないと思う。思ってるし、しかもね。あー、やっぱね。おー、クレオパトラか。あ、ブーティカ、いいんじゃない？今育成してるし。これで10ですね。持ってるんで、彫像として10に変わりました。もうちょっと回すか。これは、星のランクを上げるやつですけど、変えるんで、普通に。うん、これの2段階上のやつとかが欲しいけどな。これね、あー。これね、いいね。もうね、こういうのも欲しくなってきた。まあ、育成が終わってないから、まだ。いくらでも欲しいね。
あ、そうそう、いいわ。え、これ5個出たってこと？ありがたい。さっき出なかったんで、宝箱から。シャールカか。ちょっとこれぐらいかな。よし、これで流れが変わったはず。もう一度宝箱。今度こそきっと。これがね、曹操の彫像が出るかもってやつですね。ほら！え、7個出た？ほら、流れ変わったじゃん。あ、変わってないじゃん。気のせいだったじゃん。あと何個いるの、曹操。あと1個か。あのね、失敗してるんですよ。この動画から見てる方は、レジェンドカードが出たら、最初のこのスキルを5に上げてから上げていった方がいいですね。自分ね、わかんなくて、どんどん上げていったんですよ、レベルを使うから。そうするとね、ランダムなんですよ、このスキルを上げるの。指定できないんで、この一番最初のが強いんですよね。これを5にした方がいいですね。で、僕はね、これ2とかなってるでしょ？だからね、4まではできたんですよ、ここ。ちょっと残念。ちょっとね、交換しようか。この65っていうのは何でも他のに交換できる彫像なんです。それと交換して、ちょっとね、スキル1回上げてみよう。これ、ね、4分の1になっちゃうから、これが上がるのが。ほらね。あ、でもまあ、いいか。ダメージね。いいじゃない？野蛮人で NPC のことですね。雑貨店でね、最近自分ね、宝石使って買ってるんですよね。90% の時大体買ってますね。VIP で買えるのと比較してもね、やっぱ 90% だったら安いんで、ついつい買っちゃいますね。まあいいやと思って。で、80だとうってなるけど、90だとついつい買っちゃいますね。資源使うやつはね、あ、買えるね。買った方がいいと思う。採取したらいいだけなんで。これはエリートから、だから、エリートだからいらん。エピック以上だったらいるといいんですけどね。90。これ買おう。90だったらいるわ。あー、これなー。まあでも買って、あ、でも、5万か。レシピもね。あ、これもう、あるか、ない。ないか。でも買おうか。あ、ギリ足りたんだ。ここは遠征ですね。コンピューターとの対戦になります。ちょっと先進めましょうかね。ちょっとね、星3つ行ってないんだけど。次46、ちょっと。確か止まってたんだよね。なんか。全部。あー、これちょっと時間食うやつだ。 OK。 ここでねセットしとったら楽なんですよね。前はね5部隊までだったのですけど、アップデートで15を今セットできるんで、どうしてたっけ。どれ使うかな。あ、複合にしてるわ。馬、槍、弓、工場兵器にしました。こんな感じかな。兵中途半端ですけど、今自分が持ってる兵の数しかセットできないんで、これでやります。やばいやばいやばい。違う違う違う、こっちこっちこっち。時間食っちゃう食っちゃう。敵の兵はね、画面左ですね。自分のはね、これクリックしたら、ここに見れますね。これ多分止まると思うんで、見とかないといけないです、ここ。止まってるでしょ。追加して。いや、しそうね。時間だ、あとは。やばい。あかん。違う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 。
いかんよ。さそう。時間は間に合うかどうかだけですね。ちゃんと見てなかった。時間だったらちょっともう無理かな。 OK OK。 あ、120秒なんだ。よかった、星見つけて。次もじゃあ行ってみようかな。いや、いきなり強くなってる。42、42になってるよ。おいおい。強いわ。スキルもちょっと、スキルのレベルは見れないのかな？いくつなってるかとか。ああ、見れるね。あ、これがわかんないな。どれぐらいのレベルかが。150したら一番低いやつじゃないかな。やりましょう。当てて。結構5万5000ってどこや。こっちか。いいや。OK。一番左がこっちに来なかったのラッキー。あ、来た。やばい。いけるな。レベル全然相手の方が高いので。42とか1とかになってましたからね。スキルのレベルが上がってないように見えましたけどね。1はまだ8万近くいるわ。1は5万か。義経結構強いんですよね。スキル何回か上げてるんで。ちょっとね、リアルマネーいるんですけど、少し。その会話ありますね。強い。育成、お金があれば、手っ取り早く育てるのはね、義経です。お金さえあれば、どんどん、スキル覚えることもできる。しかも、廃課金、まあ、廃課金しなくてある程度強くできるんですよ。決まってるんですよ、価格が。120円とか600円とか1200円、まあ、6100円ぐらいまで あるか、もっと上もあるのかもしれないですけど、比較的ね、少ないお金で強くできるんですよ。時間が間に合ってないんじゃない？そうね。しょうがない。今回はここまでにしたいと思います。次回また続きですね。やっていきます。ご視聴ありがとうございました。